おうちでできる猫の歯磨き教えます。猫に歯磨きなんてと諦めていませんか？実は猫の歯の歯垢が歯石へと変わるスピードは人の歯のなんと約4倍。しかも2歳までにすでに約 70% の猫がお口の健康課題を抱えているのです。人間と同じくお口の健康維持のため猫にも早めのオーラルケアが必要です。とはいえ実際に難しいのが猫の歯磨き。そこで猫ちゃんの歯磨きのエキスパート、獣医師の遠山博美先生直伝、お家でできる猫の歯磨き。猫ちゃんの歯磨きのポイントはしつけではなく、猫ちゃんにとって毎日の楽しい習慣の一つにすることなんです。そのポイントを順番に説明いたします。ステップ1、お口周りに触れる。猫ちゃんのお口周りは敏感なので、いきなり触ったりせずに体を撫でてあげるなどしてリラックスさせてからお口周りを触りましょう。まずは歯磨きジェルをつけた指を舐めさせて、おいしい味に慣れさせましょう。慣れてきたら口の中に指を入れて歯にタッチします。歯に触らせてくれたら優しく声をかけて褒めてあげましょう。よくできたね、えらいね。指を入れることに慣れてきたらステップ2、歯磨きシートで磨く。歯磨きシートを指にきちんと巻きつけます。緩まないようにしっかり巻くことで上手に磨くことができます。こすり磨きに挑戦です。猫ちゃんが動かないようにもう一方の手で優しく支えましょう。シートも上手にできたら褒めてあげましょう。一つ一つたくさん褒めて喜んでもらうのがポイントですよね。シートを巻くのがちょっと苦手な方には指サック、歯磨きシート、指サック型のシートをそのまま指にはめるだけ。そのまま指にはめるだけですぐに歯磨きできるので簡単にできますね。そうですね。洗って繰り返し使えるスポンジ素材の波型フィンガー歯ブラシもあります。波型の柔らかいスポンジなので優しく磨けます。シートに慣れてきたらステップ3、指にはめて使う指サック歯ブラシ。指サック歯ブラシは指と歯ブラシが一体化、歯ブラシの柄の部分が柔らかいので指にフィット。本当に指で磨いてるみたいですね。まだ歯ブラシが難しいかなという時、とっても簡単だし便利ですよ。本当ですね。そしてステップ4、いよいよ歯ブラシに挑戦。歯磨きは飼い主さんも猫ちゃんもリラックスしている時にトライしましょう。猫ちゃんのペースに合わせてあげるのがポイントですよね。歯ブラシは毛の硬さやヘッドの大きさが猫ちゃんのために設計されたものを選びましょう。猫ちゃんはお口が小さいので小さなヘッドの歯ブラシがおすすめです。歯ブラシを濡らす、もしくは歯磨きジェルをつけてから鉛筆を持つように軽く握ります。歯と歯茎の境目に溜まっている歯垢を取り除きたいので45度を意識して歯ブラシを当てるのがポイントですよ。少しずつ毛先を小刻みに、左右に歯ブラシを動かしながら優しく磨きましょう。ゴシゴシと磨かないように。この時も上手にできたら褒めてあげるといいですよね。そうですね。でも猫ちゃんが嫌がったらすぐにやめるのも大切なポイントです。それでもどうしてもうまくできない、そんな時は美味しい歯磨きおやつを上手に使いましょう。噛むことで歯の汚れが落ちる歯磨きおやつをおやつとして食べさせるだけ。
手に持ってできるだけ長く噛ませるのがポイントです。奥歯を中心に噛ませるといいですよ。猫ちゃんも喜んで噛んでいるので、これなら今すぐ始められそうですね。そうですね。ラインナップも豊富なので、猫ちゃんが好きな味を選んで与えてみましょう。猫ちゃんの歯磨きはコミュニケーションが大切です。決して無理なことはせずに、優しく声をかけながら、ご褒美を上手に使うと喜んでくれますよね。そうですね。猫ちゃんと一緒にできることから少しずつ始めていきましょう。お口のケアは大切な健康管理の一つ。一緒に楽しみながら毎日の歯磨きを習慣にしていきましょう。